ね、小さい時はすごいお母さんの後ろに乗せてもらってました。で、その習い事をたくさんしてたので、習い事 その帰りとか行きとかにその話すっていうのが好きでしたね。話す時間が思い出にもすごく残っていますし、重かったかな、ちょっとそれは申し訳ないんですけれどそうね、いやだから、あ、坂道とかもガンガン登っていけますからねいや本当タフに頑張ってくれていましたよね。え、それこそ小学校6年生とかまで普通に私怒られちゃったえっていう、え、そう、私すっごく一つ覚えてるエピソードがあって、その時が小学校6年生だったんですよ。受験するしないみたいなので塾の送り迎えだったんですね。すごいお勉強してて、でなんかすごく志望校を一生懸命考えてたんですよ。いろんな学校見に行ったし、塾の先生ともすごくこういうのがいい、ああいうのがいいっていうので話をしていたんですけれど、帰り道にふとなんか今日どうだったみたいなこと言われて、うん、なんかちょっといまいちこうね行きたいなって思える学校がないみたいないう話をしてた時に、いいよ受験しなくてみたいなことを言われて、私最初お母さんのお顔も見えてないから、後ろに乗ってるわけだから、うん、冗談かと思ったんですよ。え、こんな勉強してきたのにみたいな自分で言うのもなんだけど、結構勉強してきたんだけどって思って、え、嘘みたいな、うんみたいなこと言ってたら、いやいいのよって、別に受験がしてほしくって勉強させてたわけじゃないって言われて、お、マジかみたいなもうその時のその自転車と、あとはその走ってる道まですごく鮮明に覚えてます。一気にそこで、まあ受験をしなくていいっていう選択肢をもらったことと、まあ解放されるじゃないですか。あ、受験しなくていいんだみたいなすごい解放感に満ち溢れたっていうのは、まあ、でも結局ね、最後記念だけど、まあ、するにはしようっていう風になったんですけど、そう、うん、びっくりしました。だから覚えてて、それよくよく考えたら小学校6年生の夏とか秋なわけですよえ、だから、え、小6まで乗ってたと思って乗りすぎ